半分ぐらいごまかしだと思うんですけど、とにかく一線を越えていきたい、どうにかしたいですね、そのあたりを。残り2分、さあ2分の勝負になった。まだ10点差あります。スリーポイント苦しい、あー決まった。そうですよね、こういうワンチャンス日本がいいと思いますね。岡田のショット決まって7点差。こうなりますと韓国はあの24秒使い切って0点というよりはある程度点が欲しくなってきます。その通りだと思いますね。ゾーンは変えないですね、ワンチャンスのシュートだけなんですね。さほど前にはディフェンス出てきません。これを守りきってあとは点を取ろうという日本の考えでしょうか。ブロックにも飛ぶ、決まらない。あ、どんどん行きたい。さあ1分30秒、ここは時間をかけたくありません。日本、石崎スリーポイント持っている、打たない。ボールがないところのファールです。はい、9番のイ・ギュソップ、もうすでに韓国は4ファールに到達をしています。ということはフリースローですからね。こういう時間がいいんですね、残り時間、時間が動かずにして2点もらえますから。残り1分23秒、まあ7点差。いやでも5点になればワンチャンスで追いつく感じになりますので、はい、これぜひとも2本入れてほしいですね。岡田です、先ほどスリーポイント決めました。いいこれが2本決まりますと、5点差になります。はい、まあ、彼が日本では今一番のシューターかもしれないですからね、今この、ベンチプレーヤーの中ではですね。さあこれで5点差。日本はこれあのファールなどでフリースローも与えたくないというようなそのぐらいの時間でしょうか。そうですね、あーっとファールになってしまった、まあ、ただ時間潰れますからね、これで1分18秒、はい、5点差。まだあチームファール、しかし日本は2つです。はい、積極的にファールしてでもいいから取りに行くっていう形の方がいいと思いますね。なるほど、ここは一旦流れを切りました、はい、まだファールは使えます。あと2つまではファールにはフリースローにはならないというところです。時間は使われたくない、取りに行きたいですよ。ボールを奪いに行きたい、プレッシャーかけたい、もっとかけたい、岡田もっとかけたい、かけきれない。まあ抜かれたくないという心情もあるかとは思います。ただゴール下にはボールは入れさせていません。キム・ジュソップ、決まらない。リバウンドは2本取った。いいですよ。さあ1分切っている、2ポイントです。決まらない、入りませんでした。さあどうでしょう、ファールもこれ逆に使った方がいいでしょうか。いやちょっと難しいですね、その判断は。あの両方選択できるんですね。あ、いいですよ、あ、これファール使いました、3つ目です。まだ相手にフリースローは与えられません。もう一回ファールするぐらいの強気でボール取りかなダメですね。ショットクロックがリセットされましたので韓国は24秒使うこともできます。韓国タイムアウトですね。お、これ韓国ですか。はい、日本ではなく韓国が取りました。やっぱり追い上げられてきてるっていう雰囲気ありますから、落ち着かせたいというのはコーチとしての狙いだと思いますね。日本はこれ継続しかないですから、あのフルコートでもっとボールを取りに行くこと、そしてオフェンスにはですねワンチャンスで2対2もしくは、まあ、ワンチャンスの1対1でしょうね。今5点差、残り40秒です。ですからまあ日本は少なくとも2回は攻撃をしなければ追いつけません、はい、ですからまああの3ポイントにこだわるのではなくて早い時間帯でとにかく点が欲しい日本です。そうですね、まあ、2点決めても3点差、3点決めてもまだ2点差です、まあ、負けてる時のあの3ポイントっていうのはあの比較的確率悪いですので、はい、できればまあ、鋭いドライブ等もしくはポストアップ等でですねファールをもらってフリースローにしたいですね。なるほど、はい、ということは、まあ、田伏あるいは岡田あたりはもうどんどん行っていいということになるでしょうかね。強気で行くべきだと思いますね。あるいは竹内康介のインサイドプレーなどをどう使ってくるかです。まあ、コーチ相当百戦錬磨のコーチですから、はい、いろんな引き出し持ってると思いますから、いろんなアイディアをですね多分選手に伝えたと思うんですね。まあ、だからこの次どういうことをするかですね。今多分川島マネージャーはあの3という数字出してましたから、チームファウルの数を言ってたんだと思いますし、はい、そのあたりもしっかりとコントロールしながらですね、一つのクォーターファールが4つになりますとそれ以降相手にフリースローが与えられますが、まだ日本は3つ、あ、ファールしますね。ここまではまだフリースローにはなりません。ファールで時間を潰されないようにですね、39秒、1秒しか使わせませんでした。さあここから先はファールせずに
なるべく早くマイボールにしたい。できればフリースローあまりうまくないプレイヤーに。あっと、ファールになりました。まあ、ここはチャレンジをして奪いに行って結果ファールという形です。まあ、2点取られても仕方ないというファールですよね。まあ、チョソンミンの場合はシューターですし、フリースローもうまいので、本当ですと与えたくはなかった。その通りですね。まあ、しかしやむを得ません。おっと、成功ですよ。ファールが成功ですよ。アジア大会で、チョソンミンこれ 57% なんですね、前の試合で、はい。シューターの割には確率が低いチョソンミンです。この1点はまあ仕方がないというところです。これでタイムアウトを取ってですね、はい、今度はハーフラインからですから時間を使わずして点数を取れ狙おうと。あ、しかしこれ韓国がタイムアウトを取ってくれましたね。いや、もっと強気のことするんですかね。フルコートのプレスでもするんですかね。それは韓国の側ということですね。はいはい、なるほど、確かにそういう選択肢も、まあ、韓国からすると残っています。まあ、フルコートのプレスに行きますとやはりどうしても3ポイントブレるという確率も高くなってきます。はい、まあ、あの3ポイントじゃなくていいと思うんですね。これだけの点数差があるわけですから、はい。まあ、3ポイントだと2本でいいという、ね、感覚もありますけど、とにかく点数を取った方が相手プレッシャーかかりますから、ミスすることも考えられますので、とにかく1点でも2点でもいいから点数を縮めるということを優先させた方がいいと思いますね。今6点差です。まあ、3ポイントですと2本、2ポイントですと3本の成功が必要になってきます。まあ、もう40秒を切ったという時間帯ですけれども、まず日本ボールから攻撃が始まります。いよいよ大詰めを迎えました男子の準決勝の日本と韓国の試合です。日本勝てば48年ぶりの銀メダル以上が決まります。まだアジア大会の金メダルはありません。韓国勝てば2大会ぶりの決勝進出。田臥が急ぐ、田臥急いで、あっとここ時間をかけたくない。残り30秒に間もなくなります。あっといいですよ、ファールをもらいました、はい、いいですよ。これで日本、あ、かなりヤンドングンはファールじゃないだろうというふうにアピールしています。まあ、ああいう強気のですね、ディフェンスでもオフェンスでもするのがヤンドングンですから、だから逆にファールもらいに行った方がいいんですね。これツーショット決まって4点差、はい、で韓国ボールになります。30秒しかありませんので、24秒韓国に使い切るということになりますと非常に日本苦しくなります。竹内ジョージを入れたいという日本ですが、なかなか入ってこない。これは入ってもいいというジェスチャーのようにも見えます。あ、変えなさいというジェスチャーです。これ誰と変えたかったか、あるいは変えたくなかったのか。あ、岡田と変えましたのでシューターが1枚日本かけました。いや、あの、もうリバウンドに集中してということだと思いますね。なるほど、もっと決めの細かいメンバーチェンジするんじゃないですかね。それはもう局面局面増えがなったらどんどん変えていくということですか。あると思います、それも考えていると思います。さあ、残り30秒です。あっと決まらない、5点差です。ボールは韓国ボール。さあ、これ日本のディフェンスはどうするでしょうか。いや、もうフルコートでファールゲームですね、はい、ファールでフリースローを与えたとして時計は止めて、はい、そして相手がフリースローを落とすのを待ちたいという日本です、はい。あっと、あっと、あっと、触っている韓国ボールだ。田臥よく触りましたがマイボールにできない。いや、相当いい感覚ですよ、いいスティールだと思います。今はファールというよりもスティールを狙いに行きました、はい、あ、これはもうファールに行く。韓国のチョ・ソンミン、先ほど1本外した選手にファールに行きました。これで時計を止めます。残り25秒です。もうここから先は日本はとにかくファールで時間を止めるという形になってきそうです。チョソンミンがどうでしょう。これ2本決めると日本からすると、そう、あっと外してくれました。これでまた岡田選手なり誰か入れるんじゃないですかね。シューターを増やして3ポイントも打てる体勢を強めてきますか。あー、2本外してくれた。いいですよ、5点差のまま。さあ、日本は3
ーを田臥がずっと踏んでいた、ラインを踏んでいた、2点が決まらず、ファール、もうファールに行かなくてはいけない、日本ファールしなくてはいけません。あ、マイボールになった、マイボールになりました。石崎のスリーポイント決まった、残り8秒、ここでタイムアウトは取れないか、韓国も使い切っているか、2点差です、ファールに行く。いやー、これはビッグプレーが出ました。韓国がミスをしてくれて、これだけ離れたところからタイムアウトは両チーム1つずつまだ残っていますが、入れられたらタイムアウト取るんだと思いますけど、韓国は先ほどは取りませんでした。岡田を入れてきまして、これでまたシューターを増やした日本、2点差。さあ2本外れれば同点逆転のチャンスが日本に来ます。1本でも3ポイントで同点という日本、残り8秒、リバウンド固めですね、リバウンド固め、伊藤も入れてきました、はい、ヤンドン軍決めてきた、ここは冷静に決めてきました、29歳のヤンドン軍。さあ日本にとってはこれ運命の1本になります。決まりました、4点差、タイムアウトですよね、最後のタイムアウトを使いました、残り8秒4点差。いや、しかしヤンドン君もこの中でよく決めました。そうですよね、冷静を失いそうなね、相当強いプレッシャーを感じている中でのフリースロー2本ですからね、まあ、決めた方が素晴らしいと言わざるを得ないですね。さあ4点差で残り8秒、はい、日本からしますと一度の、まあ、同点逆転というのはこれは点数からしますとできませんので、まあこれも同じで2点狙い、はい、もしくは即ファウルをもらうかのどちらかを選択ですね、はい、とにかく早く仕掛けないとダメだと思いますね。いやー、しかし石崎これはよく決めました。いや、思いっきり相当良かったですよ、もう何が何でも決めてるんだっていうその意欲を感じられる3でしたね。さあ布陣としてはこれマイボールから始まりますので、シューター3枚という形に日本はしてくるでしょうか。いや、もうもちろんだと思いますね。あと韓国からしますと、シュート前にファールでもいいんですよね。なるほど、入らないすると、まあ、2点上げてもいいからっていう、はい、3点よりはっていうのも考えの一つはあると思いますね。そこはまあベンチワークですね、どういうふうに考えているかですね、コーチがどのような指示をしているかによると思いますね。ただでも時間を使わせと言うと思いますね、はい、オフェンスでイラついて時間使われた方が韓国にとっては楽なわけですよね。日本からしますと残り8秒4点差、まあ、2、3度ボールが回ってしまいますともうそれで時間が使ってしまいます。もう早く得点をしなくてはいけない、あっとここで回していてはダメです、あっとルーズボールは日本だ、ブロックされた、ここで試合終了、55対51ロースコアゲーム、韓国が制して決勝進出、これで韓国の銀メダル以上確定。まあ、ただ日本としたら相当いいゲームをやったんではないですかね。韓国がこれまで苦しめられたことないと思いますし、逆に日本のディフェンスは相当良かったですよね。日本この試合でのメダル確定はなりません。あ、これ60点にも届かないというゲームになりました。第4クォーターは日本13点、韓国わずか9点、まあ、韓国が意図的に時間を使うようなところもありましたので、その分点数も抑えられました。